はい、ということで皆さんおはようございます。トランペットです。今回は IR いしかわ鉄道完結の快速列車をご紹介いたします。 JR 北陸本線時代末期にはすでに廃止されていた快速列車は IR いしかわ鉄道に移管後22年ぶりに復活をいたしまして、2025年3月のダイヤ改正より運行しております。また特急列車がなくなった枠を活用しまして、快速列車だけではなく普通列車も増発するなど、さらに地域にとって利用しやすいダイヤとなっております。22年ぶりに復活した快速列車運行にあたりまして、 IR いしかわ鉄道では金沢駅、大聖寺駅で出発式も執り行われました。夕方には上りの快速列車が1本増発されるなど、2026年時点で計3本運行されております。今回は早朝下りの快速列車に乗車しまして、速達効果を体験してまいりました。金沢駅から大聖寺駅に向かう上りの快速列車は夕方に2本設定されております。停車駅パターンは上下ともに同じです。金沢駅から大聖寺駅へ向かう上りの快速列車、所要時間は39分と下り列車よりも1分余分にかかります。今回乗車します大聖寺駅から金沢駅へ向かう快速列車、下り列車は1本のみでございます。JR 時代に運行されていた頃と時間帯が似ております。停車駅のパターン、 JR 時代と停車駅数は変わりませんが、三河駅からのみ値上がり駅に移りました。大聖寺駅から金沢駅間は 46.4 キロとやや離れております。大聖寺駅や加賀温泉駅がある加賀市から金沢市への朝の通勤通学が IR いしかわ鉄道の快速でぐっと近くなりました。この快速列車重宝している方も少なからずいるかと思います。大聖寺駅止まりの普通列車 626M として到着しまして、折り返しが IR いしかわ鉄道下り列車唯一の快速となります。下り快速は4両編成です。またこの下りの快速列車番号は2桁で 51M、 特急列車を思わせるような特別感があります。ちなみに夕方上りの快速列車は4桁の1050番台プラス末尾が M となります。方向幕はラインカラーなしの快速幕になります。始発駅停車中はすべての停車駅案内が流れますが、この停車駅パターンは快速列車でしか見ることができません。主に加賀市から金沢市への通勤通学を想定しておりますので、区間快速的な停車パターンになります。ほぼほぼ JR 時代の時間帯を踏襲しております大聖寺駅、7時44分発の快速金沢行き IR いしかわ鉄道本気の走りをお楽しみください。今日もご利用くださいましてありがとうございます。この列車は快速金沢行きです。
小松までの各駅と海に上がり、マット、金沢の順に停車いたします。次は加賀温泉です。お出口は左側です。並行する北陸新幹線に負けないように駆け抜けますが、しばらくは各駅停車区間が続きます。1駅目、加賀温泉駅。加賀市の中心駅で北陸新幹線との接続駅、元在来線特急であるサンダーバードや白鷺の停車駅でございましたが、今は北陸新幹線に役目を譲りました。しかし在来線の速達需要もそこそこあるようで、1年のブランクを経て IR の快速停車駅になりました。胆振橋駅は国鉄時代、加賀温泉駅が特急停車駅となる前は大聖寺駅とともに激しい特急停車駅の地位を争いましたが、現在の加賀温泉駅が加賀温泉郷の入り口として一本化されたため、それで解決和解となっております。そういった経緯もありまして、国鉄時代の名残でホームの有効長は今でも長くなっております。もともとは特急街道旧 JR 北陸本線の線路でございますので、駅間が長くかつ直線区間ではかっ飛ばします。まだまだ各駅停車の区間ではありますが、快速の種別にふさわしい走りを見せてくれました。普通列車でもこのような走りは楽しめます。淡津駅から小松市に入りまして、利用者は1日平均2380人とそこそこ需要は多い駅でございます。利用者が多いから快速が止まるということではなく、単純に遠近分離が目的となっております。金沢駅に向かって各駅停車となる最終区間でございます。 JR 時代も停車パターンは一緒でした。淡津駅小松駅間は 5.8 キロと駅間距離も長いということで、そして直線区間もありますということで、かなりかっ飛ばしておりますが、これは快速普通列車関係なく飛ばしていきます。大聖寺駅を出て2つ目の北陸新幹線停車駅小松駅、元は在来線特急白鷺やサンダーバードの停車駅でございました関係で、現在でもホームが長い立派な高架駅となっております。小松駅金沢駅間の区間列車である普通列車に小松駅で接続しますので、途中通過駅である名宝、狛江湖、三河、加賀笠間、西松東の利便性を図っております。快速を設定したから途中通過駅を見捨てたわけではなく、ちゃんと緩急接続をしております。小松駅から先は快速運転区間に入りまして、金沢駅までの途中停車駅は2駅のみでございます。
車は快速金沢行きです。のみ値上がり松東終点金沢の順に停車します。次はのみ値上がりのみ値上がり。ご利用くださいましてありがとうございます。快速金沢行きです。次はのみ値上がりに停車いたします。のみ値上がり松東金沢の順に停車いたします。小松駅を出て1駅目の通過駅、名宝駅です。小松市内で唯一快速が止まらない駅でございます。能美市唯一の鉄道駅、能美値上がり駅。北陸新幹線金沢開業時に元々の寺井駅から改称し、敦賀開業時には IR 石川鉄道に移管されました。北陸本線寺井駅時代には一部の快速列車も停車していました。大聖寺駅からは 23.8 キロ、所要時間は21分でございます。この先4駅連続で通過しまして、のみ値上がり駅からマット駅間はたったの8分、普通列車は15分から25分かかりますので、1桁分台で走破するのは快速のみでございます。金沢駅にお乗り換えができます。その1、西金沢駅ご利用のお客様は、本駅到着いたしましたらお乗り換えをお願いいたします。のみ値上がり駅を出て1駅目の通過駅、駒井湖駅。これより白山市に入ります。しばらくは白山市内を走ります。ただいま通過しておりますのは三河駅。 JR 時代は全ての快速が止まっておりました。この駅止まりの列車も現在でも設定がなされております。小松金沢駅間朝の7時台は最大5本となります。加賀笠間駅も JR 時代一部の快速が停車していました。4駅目の通過駅西松東駅、こちらは IR 石川鉄道発足後の初の新駅となります。松東駅も元は在来線特急の停車駅でございまして、ホームも長い立派な駅です。大聖寺駅から37キロ、所要時間30分で、松東駅ではハピライン福井敦賀駅始発の普通列車に接続しまして、途中通過駅である野々市西金沢の2駅への利便性を図っております。この先も2駅連続で通過しまして、松東駅金沢駅間は7分でございます。普通列車では10分から13分ほどかかります。ただいま通過しております野々市駅、 IR 石川鉄道で唯一野々市市の駅です。北陸鉄道石川線にも同名の駅がありますが、約2キロ以上離れております。金沢市に入りまして西金沢駅を通過しております。 JR 時代は一部の快速列車が停車しておりました。ちなみに平日朝の7時台は金沢駅松東駅間最大1時間6本となります。大聖寺駅から普通列車で約49分から61分かかるところ、快速列車では最速の38分でございます。この快速列車の主な区間の標定速度を出してみましたが、各駅停車区間では70キロ台だったのに対しまして、小松駅を出てから
80キロ台を叩き出しまして、なんとのみ値上がり駅から松東駅間は驚異の 99.0 キロを叩き出しております。IR 石川鉄道がいかに本気を出して快速列車を設定したかということがこれでお分かりいただけるかと思います。大聖寺駅から38分、あっという間に金沢駅に到着しました。この後は回送列車として車庫に入ります。 JR 時代よりも車両性能が向上したということもありまして、 JR 時代の同時間帯を走っていた快速列車よりも6分短縮しました。北陸のCent-sation社では在来線特急に代わる快速列車を運行しておりまして、また普通列車も増発し、広域都市間輸送の利便性が向上しております。通勤通学はもちろん、観光やお買い物でもぜひ活用できますので乗ってみてはいかがでしょうか。それでは最後までのご視聴誠にありがとうございました。